今からでもなれるか？さすがに厳しいんじゃないかな。って言ったらマジででかくなれたぞ。俺もでかくなれた。マジか俺も。私も、どいてくれ狭い。消化でやるなこれを。すげえなこれ。遠くまで見れるよ。だけないからね。最高で俺だけハブられてんだよ。なんでみんな仕事来ないんだよ。うわやべ。俺ら今日休み。そこの5人も仕事だぞ今日。早く行ってこい。このままいきゃいいか？いややっぱじっとしてろ。設備破壊しちまうからな。誰か脅かしに行こっかな。これだといるだけでびっくりさせられるんじゃね？一回この体勢やめにしねえ。じゃあ動くか。よいしょ。今なんか押した？なんだろうな今。なんだ今の？痛い。これで終わらせる気か？雑すぎるだろ。